急半を下りながらのフルブレーキングからの右のショットカット、リアの下交差点を鮮やかにクリアしていきます。ご覧ください、86号車のドローンから送られてくる映像には競技車両前方の風景が全く見えません。ゾッとするほど怖い映像です。デスエリアでなんと8台のマシンをごぼう抜き。言葉を失います。私の貧困なボキャブラリーでは86号車のパフォーマンスに追いついていけません。26位、25位、こんなことが起こるから MFG は面白い。このドライバーの存在は間違いなく今シーズン最大のトピックになることでしょう。デスエリアを抜けた。86号車前方に大平台のヘアピンカーブがクリアに浮かび上がる。白黒のパンダとでの藤原拓海の超高速四輪ドリフト。こちら大型、残りは9台。